皆さんこんにちは。生体やみやびのみなくちです。変顔をしているとね、結構顔の筋肉ですね、すごい使うので、そういったいびきの対策にもなります。実際そういった顔の周りですね、その周りの筋肉の、喉とかもそうなんですけども、筋肉の衰えで、いびきっていうのはやっぱり出やすくなったりしますので、実際そういった表情豊かな人の方が、いびきは出にくかったりします。実際に日本人っていうのはあまり顔の筋肉ですね、表情筋は使われていませんので、本当に20%とかね、30%とか言われていますので、欧米人は本当にこれが60、70とか結構使ってるらしいんですけれども、そういった面をちょっと見習って、できるだけ顔の方をね、表情を作るようにしてもらうと良いかなと思います。最近SNS とかで結構変顔とか上げてる方とかいろいろ見えるんですけれども、そういったもんでもね、非常に良いと思いますので、ちょっとできるだけ変な顔をね、作ってもらって、公開する必要はもちろんないので、鏡見ながらね、どんな変顔できるかとかでもやってもらうと良いかなと思います。